高松市議会に新たに結成した会派は自由民主党精神会です今日次う議,議,議,議会事務局に届け出て受理されました最大会派だった自由民主党議員会に所属していた4期以下の議員15人と保守系会派申請同志会の議員4人が合流し19人が所属する最大会派となります 国旗人は議員会を離脱した2期目の4人で一部のベテラン議員による先制的で市民感覚とかけ離れた会派運営に終止符を打ち新しい時代に合った議会運営がなされるように高松市議会のアップデートに取り組むとコメントしています。